はい、皆さんこんにちは。ですね、まあ、うちの謙信のね、ことに関して、最初のね、まあ、言えばその、どういうふうに作るかとか、その謙信はどうであった方がいいかとかね、いろいろ考え方はあっていいと思いますし、それぞれね、例えば金糸屋さんで、お店でね、個人でもね、それぞれの考え方があると思うんですけれども、あくまでこれは私の考え方なので、使い方によって、ぜぜひひになります。でそれを基本的なご理解のもとでちょっと聞いていただきたいと思うんですけども、まずですね、まあ、謙信は何であるかなんですよね。で、気質、いわゆる、ここで言う気質は、木材の質ですね。まあ分かりやすく言ったら、まあ、木材って言った方が分かりやすいんですけど、木材を、分解するにあたって、自然界ではね、白色腐朽菌、褐色腐朽菌、軟腐朽菌ってあるんですけれどもね、大きく分けてね、3つあるんですけれども、この、菌は全て、マキン類です。はい。で、まあ、マキン類の中にね、キノコやカビとか酵母があるんですけれども、それとはね別に、例えば、土壌の中にもね、大腸菌とか乳酸菌のね、いわゆる細菌類ね、ここでは一応バクテリアと言いますけども、それも、同時に、土中にもいるっていうことですよね。で、まあ総称として今言ってますけども、あらゆるたくさんの、微生物がいるっていうことですね。天然の土壌および、木材にはね。でそこの中に、微生物の中に、でもちろん、微生物が持ってるその、酵素っていうものがあります。では、まあ、その酵素なんですけど、まあ、マキン類のね、まあ、場合は細胞壁にね、まあ、タンパク質とか脂質とかね、でまあ無機塩類もあるでしょう。で多糖類、いわゆるね、まあ大体その構造を支えてる、まあ、主な成分は多糖類なんですけどね。やけど、菌糸に共通するもう一つね、言えることはね、自分では栄養を、まあ、作れないということです。体内でね。で、植物は違うんですよね。植物は自分で葉っぱ、いわゆる光合成をして、自分で栄養体内で作り出すことができるんですよね。独立栄養っていうことなんですけどね。でね、動物も自分でね栄養作り出すことできるんですけどね、僕らみたいなね。それは口からものを食べて消化吸収するんですよね。でね、菌類はどうしてるかなんですよね。菌類はね、やっぱり自分でさっきも言いましたように栄養作り出すことできなくて、菌糸からね酵素を出しとるんですよね。で、気質となるものを分解するんですよね。対象物、栄養物、いわゆるね。ここで言うは、気質は元の質ですよね、気質。で、その気質は、菌糸が持ってる酵素は、菌糸が持ってたとしても、その酵素はね、ある気質、特定の気質にしか反応しないということですよね。栄養物がそこにあったとしても、栄養物の気質、例えば A 気質は A の酵素でしか分解できないと、いうことをまずとりあえず頭の中でご理解いただきたいんですけど、それを例えば、酵素、その酵素をたくさんの、種類の気質があるものに対してたくさんの、酵素の種類を持ってれば
少ない、その天然の中の少ない、気質栄養物に対しても、分解できる、要素、いわゆるチャンスがあるということですよね。まずそこをゆっくり今ちょっとご理解いただきたいんですけど、要は、まとめるとどういうことか言いますと、たくさん目の前に栄養素があるのに、それを摂取する、アイテムを少ないと、たくさんある栄養素の中の栄養を取り込めないことですよね。これでおおよそお分かりいただけるかなと思うんですけど、そしたらアイテムをたくさん持ちたいですよね、当然ね。で、天然ではね、禁止瓶の中、それとマットの中、もっと言えば食品材の中ね、人工の、栄養価はたくさんあると思うんですよね。でもその栄養価に対して、その何て言うんですか、その栄養価の種類は、天然ほど多くないんじゃないかと思われます。それはね、やっぱり、今さっき言いました、例えば、シアノバクテリアまで、言ってちょっとややこしくなると思うんですけど、シアノバクテリアは、光合成しますんで、自分で独立栄養を持ってますんで、その、バクテリア自体も、タンパク質になるんですよね。ですんで、途中にたくさんいればいるほど、そういうのを取り込める。でも、菌糸の中は、言い換えれば偏った栄養素なんですよね。ここまでご理解いただけますかね。ちょっと描いてもらいたいんですけどね、偏った栄養素ということがまず、大きな一つの菌糸っていうイメージをしてもらったらと思います。でね、土壌微生物の中にはね、もうなんかあらゆるもんが多すぎて、総称でしか言えないんですけどね、種類的には胞性菌や糸状菌、藻類で、細菌、直接細菌と呼べるもんで、原生動物、線虫もそうなのかなと思うんですけどね、原生動物の中にね、いわゆる、なんちゅうですかね、消化作用を行うものもあるんですよね。消化作用、いわゆる消化還元するね、消化作用、アンモニアから亜硝酸塩になり、亜硝酸塩からまた、硝酸塩になり、その亜硝酸塩から硝酸塩になるその過程においてね、それを変換する微生物なんですけど、要はそういうやつらが持ってる酵素をできるだけたくさん種類を獲得させたいんですよ。せっかく菌糸に入れてるんで、気質をね、分解する酵素の種類をたくさん獲得させたいんですよ。これご理解いただけますかね。菌糸に入れてる自体はね、もう菌糸の細胞壁にね、さっきも言いましたように大まかな構成成分で、多糖類があるんでね、それを分解していったらね、キトサンやね、ベータグルカンとかをね、が何摂取できたり、で、タントリのグルコースを摂取できたりするんですけど、必要栄養素は他にもあるんですよね。で、そうするときに、できるだけの、さっきちょっと循環してますけど、お話が、できるだけの、チャンス、いろんな栄養素で、いろんな気質を分解する酵素を持ち
合わせた幼虫を作り出したいんですよ。これ今頭の中で理論上で言ってるんですけどね、何回も今お話をちょっとリバースして繰り返したのはには頭で描いてもらいたいので、こういうふうなお話し方をしました。ちょっと違う方面からまた戻ってとかしてね、要は菌糸に入れてるのは菌糸の栄養ももちろん、さることながら菌糸に入れればね、マットおよび木材のなんか直接で飼育するより大きくなりやすいですよね。うん、それの原因として皆さん白色腐朽菌がっていうことなんですけど、その菌糸の、先から、先がね、木材の方にこう入り込んでいって、でそこから酵素を出して栄養物を分解して、で菌糸は体の中に取り込んで大きくなっていきます、広がっていきます。でそれを同時に食べてるんですよね、幼虫は。でそのね、効率がいいので、菌糸が一番大きくなるのはこれは当たり前の話で、それだけではちょっと足らんのですよね、うん、で何が足らんのかということですよね。要は、僕らはワイルドを取りに行ってます。菌糸慣れした、菌糸個体っていうのはもうその菌糸に入れてもらったらある程度そこで、分解吸収する能力、いわゆる微生物を親が獲得した状態でメスが子供に移情してると思われます。でも野生下ではどうでしょうかね。野生下においては菌糸っていうものはね、菌糸ブロックっていうものは存在しませんよね。でも菌糸は存在するんですよね。で、土壌菌も存在するんですよね。多種多様にわたる、何ですか、酵素があるっていうことですね。はい。でそれをできるだけ獲得させたいんですよね、菌糸に入れながらです。はい。でそうなってくるとできる限り、天然の状態に近い菌糸、ちょっと想像しにくいかもしれませんけどね、天然に近い菌糸はできないかと考えるんですよ。じゃあそうした時に、木材がある何らかの原因で、倒れたり、立ったまま、腐朽したりってしてる熱帯雨林のね、現地の、木材あります。はい。でキノコ菌に侵されたりとかいうのもねありますし、ただね、土中にね、日本みたいに土中に埋まってるパターンってそんなにやっぱり見かけないんですよね。やっぱ分解が早いのでむちゃくちゃやっぱ見かけないですね。ただ、木材の、要は質もね、土中に分解されて、混じってるという言い方がいいかどうか分かりませんけどね、木材の中にも当然、微生物はたくさんいると思います。はい。で実際いるんです。皆さんね、菌糸を作るときに、どの段階、要は培地を使いますよね、どの段階っていうのを僕チラチラっと前にも言ってたと思うんですけど、要はですね、これは明らかになってるんですけども、木材を、普及、木材が普及されてる時におおよそですけど 20-30% の
普及度合いでは、微生物の量が、まあ、一番多いであろうという、結果が出てます。でそのまま、普及が進んで今度 60% から 70% の普及度合い、おおよそですよ、の時には微生物の種類が一番多くなるということなんですよね。はい、これ、結果として出てます。はい、あの察知の早い方はここでちょっとお分かりになれると思うんですけど、要はあの最初のね、あの原木からね、これずーっと、培地で、できればいいんですが、持ちの段階とか、ほんで入れる段階とかそれぞれあります。で、僕らはワイルドを取ってくるので、天然のそのバイオームで暮らしていたオスメスですよね。でここで言うの特にメスの話なんですけど、メスが、子供に移動するときにそこの、生きていくためのバイオームで、そのバイオームで生きていくための微生物を獲得して、それを子供にも移住しているであろうと思われます。ワイルドはね、それがね禁止瓶の中に入れても、生きていけないことには、ならない、生きていけないことになるということはないんですけどね。でも、天然のその微生物を移常されたとき、強制酵母を移常されたときに、そこで生きていくための、強制酵母をたくさん、子供に与えてるはずですよね。それを生かしたいんですよね。できる限り。できる限り生かしたい。その微生物をね、増やすこととか減らすことは、後の飼育の中で、皆さんがやっておられます。でそれはね、たくさん持ち合わせても減っちゃったり増えたり、します。その中で、メス親からね移譲された強制酵母をできるだけね、あれですよ、頭の中で、考える願いですよ、できるだけ、消滅させずに、たくさんの微生物、僕の頭の中でその微生物の中に、酵素をね、酵素持ってると思ってるんで、そのね、たくさんの種類の酵素をできるだけ絶やさずに、幼虫が持ってほしいんですよね。で、次世代に、つなげてほしいと思ってるんですよ。僕はね、その異常、その、類代をつな、げていきたく思ってます。それがまあ言えば大体の人が、あの皆さんが、求められてる大きさとかね、幅に出たりとか、要は大きさですよね、に、出てくるんであろうと思います。たくさんの基質を分解する酵素を持ち合わせた幼虫ということですよね。はい。で、その幼虫を作りたいので、今言ってました、木材の、木材を普及した、されたときに、普及度合いが 20-30% には、量がね、微生物の量が一番多いと。で、60% から 70% の普及度合いの時に微生物の種類が一番多くなるよということがは分かってます。はい。ですので、WF1 からの、幼虫ね、ごめんなさい、幼虫ですけど、ワイルドのメスを持ってきて、天然から持ってきた時に、どの種類が、禁止瓶の、僕が提供している禁止瓶の中の、
どの、微生物が合点してるとか、それは分かりません、見えませんのでね、ですのでできるだけたくさんの、微生物を獲得、酵素を獲得するために、菌糸に入れるんやっていうつもりなんですよ、元からそういうつもりなんですよね。ですので、添加剤とかに、基本的に添加剤を入れても悪いということではありません、添加剤を入れれば、もちろんそれなりの微生物は発生してくるだろうと思われますけど、ここで言うのは、僕らは天然を取ってくるのが主体なので、その天然の WF1 の幼虫がいかに効率よく菌糸の中で栄養摂取できるかなんですよ。で、その台において、すぐに、摂取できなくてもですね、次の台に生きてくる、そういう類台をしてもらいたいんですよ。ですので、そういう菌糸でなければいかんっていうことなんですよね。で、BSB で今まで、WF1 で最高は顎をマックス広げて、100ギリ到達したいうのが、とりあえず1頭だけですけども、あとまあ、90後半ちょこちょこ、まあ90真ん中辺は結構ちょこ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 いましたわ。で、そういう実績ではありますが、もちろん80代もいます。はい、そういう実績ではありますが、次の代に WF2 につながる、トータル的に WF2 につながるブリードを皆さんにしていただきたくて、僕も同じようにして、したいがための、禁止であるっていうことをまずご理解していただきたいんです。で、この後、禁止ブロック自体の話になりますけどね、禁止ブロックの話なんですけどね、うちの禁止 BSB で、筋力自体は、強い方ではありません。はい。で、培地もね、ちょっと培地の状態はね、やっぱりなかなかその、禁止屋さんからビタッとこの、これぐらいのレベルって言って培地にすること、不可能です。ほとんどがね。ですのでそれはちょっとやっぱりばらつきがあるんですが、その、ばらつきもね、まあできるだけ、ばらつきのないようにこういうふうにしてくれいうのももちろん言ってるんですけどね、禁止力は強くないがために、コロニー、禁止のコロニーをね、が、弱まっていく可能性ももちろんあります。禁止を使ってたらね。で、それはどういうことか言うたら、この大気中、空気中にカビの胞子もいっぱいありますから、菌糸締めするとき、そこに、入ってることは、もう多々、認められます。で、菌糸が弱まってきたら、そのカビのコロニーに、取って代わられるっていうことに、なることもあります。はい。まあこれは時期的とか、育て方によってもね、置いてるところとかによっても変わってきますし、まあ禁止のコロニーを長く維持するがための、まあ、あまりその、乾燥したところに置かないとかいうことにもよりますけど、そうであっても、出ることはありますんでね、これちょっともう一概に言えないんですけど、要は木材の天然から、取ってきた親がたくさん、微生物が、持ってます。はい。で、木材の、普及度への行った時に、普及度合い行った時に、60% か 70% の中がね、
要は微生物ですよね。微生物っていう言い方しますね。微生物が、の種類が、たくさん増えるっていうのが分かってますので、ここでね、できるだけそのたくさんの、微生物を持っている親が、幼虫を産んで、で、卵に移情して、で、幼虫が、初類幼虫から持っているであろう、そのアイテムを、できるだけね、たくさん増やしたいがために、培地の度合いを、その 60%、70% ぐらい、まあ、せめて 50% ぐらいの普及度合いの培地を、原木からですよ。普及度合いの培地を使いたいと思ってるんですよね。で、そこには、それなりの微生物の種類が、いるであろうと、思ってます。で、そうしたときにですね、その、微生物を、増やしていくんですけどね。培地がね、その培地なので、筋力が強い、菌糸を殖菌したとき、殖菌ね、したときに、当然、これも皆さんご想像通り、餅っていうのが非常に悪くなってきます。で、菌糸の細胞壁にはね、何ですか、多糖類がたくさん分解されて、出てきますのでね、持ってますので、基本的に勢いがあるから、まあ、勢いがあるのはイコール、よく出るということにもなりますけど、結局、じゃあ、真新しい培地を、使って、今まで僕やってきたんですけど、真新しい培地を使って、で、筋力の強い、菌糸、今まで、何個も作ってました。それでもね、じゃあそれの方が大きくなるかってならないんですよね。だから、これも、すごい数の菌糸使ってきましたけど、要は、先ほど僕が言ってましたようにね、目の前に栄養があっても、それを分解する相手も持ってなかったら、何の意味もないっていうことなんですよ。ちょっと言い方、きついですけどね。ですので、そのアイテムを獲得させるための WF1 はその類代やと皆さん思ってほしいんですよ。たくさんのアイテムを獲得させるための第一段階やと思ってもらいたいんですよね。そういうブリードの仕方してもらいたいんですよ。っていうのは生物なので、やっぱりね、いきなり重たいようにならないということですよね。で、そこの思ったようにならへんのは、どういう理由で思ったようにならないのかっていうことを、細かく、きっちり掘り下げていってね、できる限りの、状態で、裏付けを取りながらね、じゃあ、餌となるものはどうしたらいいか、育て方はどうしたらいいか、すぐに結果が出たらそれでいいんでしょうけど、すぐに結果が出る菌糸瓶なんてこの世にないです。はい。それは、もともと、類代がそういう、例えば血統とかでね、その菌糸瓶の、の中で生きていくための微生物をたくさん獲得していて、その菌糸瓶で合致している栄養素をたくさん取り入れられるような、酵母をもうその時点で獲得しているような血統であれば別ですけども、その血統も、すぐにできるわけではないのでね、結局、鳴らすということなんですよ、どの菌糸にもね。ですので一回続けた菌糸を、やめない方がいいですっていうことはそこなんですよね。ですので、正直、うちの菌糸に無理やり変えてもらう必要はないと思ってます。はい。でも、僕には、そういう自分の、持論があるので、WF、ワイルドからね、取ってきたメスをね、の幼虫を、WF1 の幼虫を、
まあ、新しい、禁止に入れるべきではないと思ってます。その先の類題を考えればね、僕はそういう考えです。はい。ですので、そこで BSB があると思ってください。ですが BSB にもメリットデメリットがあります。筋力が弱いために今言ってたように、噛めることもあります。他の菌糸が絶対噛めないとは言いません。他の菌糸もそうなるでしょう。今は BSB のお話をしてます。僕が今まで見てきて、そういうこともあります。で、全くどうもないことも、多々ありますけどね、っていうようにそれぞれ使い方とかによって、それが使い方いうことなんですよ。いわゆる培地がどうのこうのだけとかじゃなくてね、どういう菌糸を組み合わせて、どういう菌糸の状態を、組み合わせることによってその菌糸、菌糸ブロックから全体から出てくる栄養価をで湧いてくる微生物を、幼虫にどうやって移常させて摂取させて次のステージに移常できるか、そういうことなんですよね。類題っていうのはこれを基本的に、頭の中に落として理解していただきたいんですよ。そこからのアレンジやと、できたら思ってもらいたいです。ちょっとごめんなさいね、言い方上から目線みたいな感じになりましたけど、ぜひ皆さんには、そういう観念を持っていただきたいな。で、そこからね、私はこうする、私はこうするとは言うのはもちろんいいと思うんですけど、栄養価に対してね、その基質に対して酵素が分解するいうことは、基本どの、菌糸やらでも、どのマットであっても、どういう状態であっても、もうそこは一緒です。一緒なので、そのアイテムをたくさん持たせるっていうことがもう大事になってくるんです。で、まあ言えば、もうこれは分からないですけどね、この天然でね、この大きく、まあ、ペターンと体はしてますけど、大きい個体がね、どの微生物がたくさん持っててとかね、そんな分かりませんけどね。ですので、そのチャンスを、できる限り、たくさん、獲得させるがための飼育、菌糸だけではなくて飼育やと思ってください。その飼育がいわゆる、次の、代につながって、描いてくださいね。幼虫が大きくなって成虫、中側だけじゃなくて、じゃあ外側だけじゃなくて中側を見てください。その中側には、どんな微生物をこいつは獲得したんかな。で、親虫になって、どれだけ、子供にこの環境で生きていくがための大事な微生物をどれだけ子供に移常してくれたのかなと。人間はね、子供をそばで育てないと子供育ちませんよね。でもクワガタはね、まあ、人間とクワガタ、対クワガタだけにの話しますけど、クワガタのねメスもね、僕は思うんですけど、子供ね、無事に元気に育ってほしいと思ってるに決まってるんですよね。でも、クワガタは子供を育てるのに、人間みたいにそばに置いて育てるいう進化の仕方をせずに、強制酵母を子供に移常するっていう、そういう子供の育て方、あとは放置ですけどね、そういう類題の仕方を獲得します。その代わり生きていくがためのお母さんのプレゼントをね、子供がもらってるんですよ。それを、ぜひね、せっかくワイルドの個体、そこのバイオームのね、個体を、取ってきてるので、ぜひ
目に見えるクワガタだけではなくて、目に見えないそこの微生物もたくさん瓶の中で増やしてもらって、ほたら幼虫の中におるので、菌糸瓶を変えて菌糸瓶をほかしたところで幼虫の中にその、微生物はいます。で、食根の中にもいますし、ぜひそれをね、類代していってほしいんですよ。それも類代するっていう、意識を、ぜひ持ってもらったらね、現地から奴らが来た甲斐があるんじゃないかなと、勝手に、僕はそう思ってます。はい、ちょっとね、話がね、頭の中で僕も描きながらね、皆さんにお話ししてたんですけど、ややこしい点やらお話が戻ったりとかして少し分かりにくいこともあったかもしれませんけども、僕が皆さんに、菌糸およびその飼育下において、類代っていうことの、類代ということはどういうことで ありたいと僕は思ってるのか、でその中の、微生物が、どういうことなのかいうのを、僕なりに皆さんにお伝えして、ぜひね、これからも BSB 使ってもらってる人はね、使い続けていただきたいなと思います。新しい、BSB 現地の材料を使った BSB の名前になるかどうか分かりませんけどね、現地の材を使った禁止にも期待していただきながら、この話今日、ここで終わりたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。